石わぁわぁ石行くよほらし最高ありがとうこれありえないし意味わかんないから無理なのかな。びっくりした。見ないでよ。花を描いてるのか。主人公の周りに散らすの。昔のラブコメの元。くにゃれ、くにゃれ。今時流行んないけど、なんか癖で。てか、花描くの好きなの。旅先にも漫画持ってきてるなんて。漫画描くの好きなんだな。いつか出版社に持ち込みでもしようかと思って。でもアマチュアだね。プロだったら遊びに来てこんなことやんないねえ、花びらはさ、こうするともっと痛い感が出る。本当だ。小稲のタッチも真似てみた。ちょっと普通に描けるんじゃん。様のセリフ言って。え？お願い。幸せだ。お前を思って死ねるのだから。許さぬ、許さぬぞえ。いや
止めんぞ。失敗だ。やめちまえ。集中。集中。頼む、文君。そこが急所。急所。文君。集中しろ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 。あおっちゃん、気にしないで。うん、なんで。いいね。あ、なんで私なのよ。すっごいよ。山なのか君なのか。やだ、山と一体化してるよ。なんで私なのよ。いろんな声が聞こえる。やだ、すごい、よかったよ。なんで私なのよ。シャッターチャンスしかなかったよ。やだ、シャッターチャンスなのよ。あ、天狗だ。な、天狗だ、天狗だ。天狗なわけないだろう。あ、いや、すいません。サルカニ合戦かよ。それから文君は私の前から姿を消した。その日からいろんなことが狂い始めた。いや、本当はもっと前から見えないところで何もかも狂っていた。それが分かりやすくなっただけだ。金もねえのに飲み食いしてやがってこねえぞ。だからその作品で払うって言ってんだろ。価値が出るんだいずれ。俺を舐めてんな。こっち来い、この野郎。えっ、こいつ出た、この野郎。こっち来い、この野郎。すいません、こっち来い。俺は畳飯って根性は死ぬほど許せねえんだ。働かされ者を食うべからず。いいぞ、リスクがあるから人は飯食えるんだ。つまり畳飯こそ生態系を乱す諸悪の根源なり。いいか、おめえにも体で覚えちゃろうかな。別にホモじゃねえ、帰ってって帰ってってんだ。なんで釣られてんだ。おい、なんで俺は釣られてんだよ。モン君。いや、パパだ。話すことがある。What's that?